まずは、Wikipedia のアカウントの作り方を説明します。Wikipedia のメインページに行くと、上にログインという文字が表示されます。こちらをクリックしてください。そして、皆さんはまだアカウントがないと思いますので、Wikipedia のアカウントを作成というところをクリックします。そして、ここになるべくご自分の実名と紐がつかないお名前を入力してください。仮に、武蔵白記事としましょう。パスワードは好きなものを入れてください。メールアドレスは必ず入れてください。そして、こちらにキャプチャを入れてください。キャプチャは、これだと VOLDCOBS ですね。で、キャプチャーがよくわからない場合は、こちらで更新をクリックすると違うのが出ますので、で、正しくこれを読んで入れてください。そしてアカウント作成をクリックすると、ご自分のアカウントができます。利用者名が他の人と被ってしまった場合は、作成ができないということになりますので、変えてください。メールアドレスは必ず登録して、パスワードは忘れないようにしてください。